はい、皆さんこんにちは。今日はですね、忘年会スルーとボルダリングジム経営ということでお話ししていきたいと思います。ですね、まあ今12月、2019年の12月なんですけど、ネット界隈でこの忘年会スルーという言葉が流行ってるらしくて、まあ言うなれば今の若い人、こう会社とかで忘年会、まあ12月だから行かないといけないと、まあだるいということで、まあなんかいろんなこうスルーの仕方ですね、その日はこうちょっと病気になりそうだとかですね、ちょっと体調が悪くなる予定だとかっていう感じで、して忘年会をまあちょっと回避したいというような方が多いらしいです。でまあだんだんね、こう世の中流れが変わってきて、昔はね、こう会社でこう忘年会行かされるんですよね。で、実際こうまあ若手の人とかって忘年会面白くないんですよね。大体楽しんでるのは中年のおっさんみたいな、そういうイメージなので、多分若手は面白くない、これはよくわかります。なんかお酌して回らないといけなくて、ただひたすらね、こうなんか気だるいイメージがあります。で、私ね、こうちょっと特殊で、なんかいろんな職業したことあるんですよ。会社の正社員っていうのもしたことがあるし、あと自営業ですね、自営業もあるんです。パソコンの仕事とかをしてました。パソコンのこうなんか売ったパソコン持ってって家庭につけてあげるとか、そういう感じのことをやってました。で、あとね、あと雇う側っていうのもしたことがあって、まあこれは正式に言うと会社役員なのかな、一応社長もやってるんですよ。で、今一応社員いないんだけど、社長ってことになっております。で、最盛期はね、4名5名かな、くらい雇ったことがあります。で、そうですね、あとまあ1年だけだけど公務員的なことも、してるんですよね。公務員的な仕事も、これ正式採用じゃなくて1年だけのなんか臨時採用みたいな感じの、バイトのちょっと延長みたいな感じだけど、まあ、一応公的なお仕事っていうのをしたことがあります。結構これだけ40とかでここまでいろんな仕事をしてる人も少ないと思いますね。日本だとですね、正社員でも、新卒で雇われたらもう大体そのまんまとかですね、なんかそういう感じで、これ4つ全部やってるって多分あんまりいないと思うんですよね。そういう立場からちょっとこの忘年会するに関して言わせてもらいますと、まず社員だった時ですね、社員だった時はだるかったですよね。正直ね、会社のやつとかあんま行きたくないですよね。本当面白くないし、会社のこうなんか上司とかにお酌して回るとかもなんかめんどくせえなと思ってました。はい、そういう感じですね。で、多分これ大多数の意見で、はっきり言って時間の無駄ですもんね。忘年会してなんか良かったことがあったかって言われても思い出せないですよね。そんな感じですよね。だから、バンバンスルーしていけばいいと思います。で、私逆の立場をしたこともあって、この会社役員のこの立場になってくると、忘年会ですね、すると費用払う側なんですよね。で、結論から申し上げると、私社員の時代に忘年会を嫌いだったから、会社でもう忘年会とか初期だけ開いてましたけどね、最初の何年かだけですね、もう忘年会でそういうものもう廃止という会社をしたんです。で、はっきり言ってこう社員の側もだるいし面倒くさいし、はっきり言って無駄っていうならなくしてしまったんですけど、まあそういう会社ありはありなんですけどね、まあ
見ての通りはうち廃業しちゃったんで、会社は傾きました。だからまあ忘年会いるのかもしれないですね。結論から申し上げるとそうなのかもしれないです。でまあなんだろうな、こう忘年会自体は会社のこの連携というか連帯というか、そういうまあちょっと待って、いろんな関係というかね、人と人の関係とか、まあそういうのを良くするために、するものであるっていうこと、連携とかですね。どうだっけ、もう携帯もうやりすぎて分かんないな。連携とか、まあそういうのを出すためのものだろうと思うんです。まあ必要っちゃ必要なんですよね。雇う側になるとですね、全くやんないとこれはこれでいろんな問題も出てくるし、まああれなんですけどね。ただ社長の側から見るとめんどくさいし、まあ費用もかかると。で会社、例えば一人やっぱ結局ね1000円2000円じゃ飲みに行けないから、5000円とか、まあそんぐらいかかりますよね。それでまあいろいろやって、やると3万とか5万とかまあ飛んでいくわけですよね。で一応これは、全額経費にできますね、経費にできます。損金にはなるはずなので、まあ中小企業だとまあそういう全然経費で落ちるはずなので、まあ、税金のその、申告の部分から、こう、経費として、損金で、引くことができるんですが、当然ね、この、かかった経費は、利益からは減っていくわけですよね。損したお金なんで、利益からマイナスなんですね。で、そうですよね。こういうのもあるので、まあ、使わなきゃ使わない方がいいじゃんっていう話なんですよ。例えば、損金から引けるんですけど、5万円こう経費がかかったとするじゃないですか。ね。だけど、これにまあ税金かかるわけですよね。利益として計上しちゃった場合には、最終的にいろいろこう税金の対象にはなるんですけど、考え方として、まあマックス引かれたとしても中小企業、いろいろやっても、このうちの、まあ、20% なり 30% にそれがかかると。まあ相当儲かってる会社でも 40% とか、まあそんなもん、最も言ってもですね。だいたい2割ぐらい。だから、5万円の中から税金が1万円引かれて、4万円は残るという形にはなるので、はっきり言ってこう、若手の社員が忘年会行きたくないよって言うんだったら、会社の側から言わせてもらうと、絶対的にね、利益に残した方がいいじゃんっていう話ですよね。そうなんですよ。だから、お互いね、これなんか忘年会ってこう、不幸な気がするんですよね。こっちは片やね、参加したくない人、片やこう、こっちの、役員の側になると、忘年会、いらないなら、いらないでいいよねって、経費かかんねえしっていうところもあります。どちらのね、こう、気持ちもよくわかる。あと、まあ、こんな、関係、廃止しちゃうと、会社傾くとかね。まあ、そういうこともあるから。まあ、微妙な問題ではありますね。はい。で、そういう形で、まあ、いろいろね、こう、経営する側の人は考えて、そう、やらないといけないんですけど、まあ、一般的には、まあ、経営で、嫌だけど、やんないとしょうがないかなっていうところもあることはありますね。あとが、これもあるか。なんかですよ、どっちの立場もあるんですけど、会社でね、会社で飲み会とか、
飲み会とか、あとあの会社で旅行積み立てして旅行とかあるじゃないですか。でこれをあの会社もあんまりやりたくないんですけどね、やらざるを得んようなところもあるし、うん、だからこれ税金の面とかもいろいろ考えて、そういうことを、するっていうところがあります。でするとね、社員の中で一部の人が絶対言うことがあるんですよ。必ず言うことがあります。それはね、あのこんなところにお金使うなら、あの給料でくれとね、給料でくれという人絶対出てきます。これは絶対言われることなんですけど、これ上げる立場になってみるとね、これ給料で上げるとかっていうのはものすごい難しい問題をはらんでるんですよね、日本の場合は。うん、で一度給料で配っちゃうと、翌年例えば業績悪くなって給料を減らすってむちゃむちゃ難しいんです。給料を減らすってむちゃむちゃ難しいんです。で、モチベーションも下がるしね、こういう忘年会とかだったらですよ、そういう飲み会とかだ、旅行とかだったら、あ、来年はもうちょっと業績悪いので廃止しますよで、これ済む問題なんですけど、給料だったら生活かかるじゃないですか、ローン組んじゃったりとか、それでね、車買っちゃったりとかすると、ローン組んじゃう人も出てくるので、とても難しいんですよね。だから赤字してても高い給料続けないといけないというふうになっちゃうので、まあ、その辺はね、事務経営されている方はよくか、まあ、私より勉強されてるかな。だからまあいいと思います。で、まあ、そろそろ、あれなんですけど、今ですね、もう、社員1名なんで、もうほとんどこういう状態になってるんですけど、まあ、今年度に関し、今年に関しては、もう、忘年会とかないです。うん。もう、全然ね、他と関わりも少ないので、今年からは全くないですね。うん。私、初めてかな。今まで保育園の保護者会とかでなんか無理やり飲み会とかあったんですけど、まあその辺も全部なくなったし、そうね、PTA で一回誘われたかな。うん、けど断っちゃったし、うん、まあいいですよ。うん。まあそれはそれで。で、あと酒も今やめてるんで、お酒もやめてるんで、もうほとんど飲むこともないからですね。まあそういった意味では、まあストレスの変な、なんかそれはなくなってきたかなと思います。うん。まあ、いろんなね、こう、忘年会するっていう言葉が出てきたと思って、まあ、ちょっとピンときたので、動画にしてみました。どうもありがとうございます。